はい、どうもこんにちは。ようこそダンススタジオタートルチャンネルへ。ということで本日も、ちょっとリクエストをいただきたましたね。いただきたました言いますけど、いただきました。プロダンサーがガチでやってみたシリーズでございますね。はい、プロダンサーがガチでこの振り付けやってみたということで、今日は嵐の振り付けやってみたいと思います。少し古い曲でございまして、2009年ぐらいですかね、マキシシングルで出たね、明日の記憶っていう曲の B 面に入ってます。はい、クレイジームーン、君は無敵っていう曲があるんですよね。いや、僕全然知らなかったんですけど、教えていただいてありがとうございます。その君は無敵の曲の感想文、あの振り自体結構ロックダンス結構ふんだんに使われてるんですけど、その感想部分めちゃかっこいい振り付けあるんですよ。桜井くんとか大野くんとかの目の色が一瞬ガッてそこで変わってですね、バシーン決めてくるかっこいいロックダンスの振り付けがありますんで、今日はね、そのクレイジームーン君は無敵の感想部分の振り付けを皆様にレクチャーしたいと思います。よろしくお願いします。はい、ということで、早速ね、振り付けやっていきたいと思います。あのね、この前にちょっとね、大技チックなところがあるんですけど、まあ、これはまあまた別の、もしリクエストがあればやりますけど、今日は純粋なロックダンスの振り付けのところだけやってみたいと思います。これね、結構かっこいいですよね。ジャニーズの振り付け、ね、プロの方が作ってるのか、これなんか大野くんが作ってるかもみたいな説もありますけど、大野くん僕と同い年なんですけど、実は嵐大好きでございます。解散しないでください。最初桜井くんから入るんですよ。桜井くんがこの好きだと、これから入っています。好きなラビットなんですけど、ちょっと変則で手がね、タタタタタタタ、こっちが上がるんですよ。これ右手、本来は左手がベースなんですけど、右手が上がってきます。これなんでなのって言ったら、後々聞いてきます。これが全部振りになってくるんですよね。前振りになってくるんです。 1, N, 2, N, 3, N, 4ですね。松潤も入ってきて 5, 6, 7, 8 あとはこう、ナイフロックです。いきますか、せーの 1, 2, N, 3, N, 4 5, 6, 7, 8 で、1足を引いて、右足を引いて、前ポイントをクッと刺します。肩を上に行くとちょっと気持ち悪いです。下ももったいない。しっかり自分の肩のラインに合わせて、こういう切るように入れて、スパッと、ワン。で、巻き上げる。ツー、エン。で、左足を押し出して、スリー、エン。ここも、フォー。はい、わかります。せーの、ワン、ツー、エン、スリー、エン、フォー。ファーフ、シックス、セブン、エン。ワン、ツー、エン、スリー、エン。はい、6、7、8、あとからいきます。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、いけましたか？このダブルロックっていうやつね、一応、レクチャー動画で過去動画上げてますから、まだ参考にしてください。ジャニーズのね、ダブルロック、どっちかっていうと、ガリ股じゃないですか。ちょっとまっすぐエレガントにシャパシャパ下からフッフッって乗ってくるようにやってますね。せーの、スキタラビット、シャコシャコフッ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 3回目で、ラックラックで、ロックって感じですね。はい、いいですか。ロックステリー、立ち位置のロックステリー、バックラック、アップのロック。ここも結構それぞれの形取ってますね。わかりました。ここから、キック、フッって引いたところですね。引いて、
ポイントのしながら回るんですけど、前に飛び込みながら。まず足から、前に蹴り込むような感じで蹴って、こっちに足を入れ替えます。こういう感じですね。はい。蹴って、足を踏み替える。左足が浮いてますから、こっちの左のエルボーと足の回り込み、こちらに、後ろから回り込むような感じで、クッと回します。そうすると、くんと回りますから。蹴って、OK。はい。一瞬からでいいですか。それにポイントを刺して、前にジャンプ。バッて、セブンって感じで、2の丸、2の丸。はい。こんな風に振り付けでございます。もう一回流れていってみましょう。せーの。スキータ、ラブ、ラブルの、タンタン、タン。ポイント。はい。マーエの、スクバップ、アップのロック、エン。ロックステディ、ロックステディ。ジャンプ、ロックでキック、キーでジャンプ、セブンでございます。ファイブ、シッ、セブン、ワン、ツー、スリー、エン、エン、ファイブ、シックス、セブン、エン、ワン、ツー、スリー、フォー、エン、ファイブ、シッ、セブン、エン、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シッ、セブン、エン、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シッ、シックス当たった。ここがちょっとね、PV ではなんかふわっとしてるんで、分かんないですけど、セブンで終わってます、なんか。はい。2周回っていいかもしれないですね。2周回って、セブンになるかもしれませんね。せーの、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シッ、セブン、エン、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シッ、セブン、エン、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シッ、セブン、エン、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シッ、セブン。って感じですね。以上になります。音でやってみましょうか。さあ、では、音でやっていきたいと思いますね。桜井くんから、いきます。
感想部分のかっこいい振り付け、レクチャー動画でございました。プロダンサーガチで教えてみましたよということで、またリクエストください。全然チャレンジしますので、チャンネル登録も、ライクボタンもよろしくお願いします。またねー。